東京ドームからお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対阪神タイガースの8回戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。里崎さん、まもなく試合が始まるわけですが、序盤バッテリーにとって大事なことって何でしょうか。まあとにかくイニングの先頭バッターを出さないようにして、序盤の展開をコントロールしたいですよね。なるほど、序盤コントロールできるのはどちらでしょうか。まずはジャイアンツのエース菅野が東京ドームのマウンドに上がります。相手がルーキーですから当然負ける。里崎さん、まずはどちらのチームが先制点を取るのか、ここ注目ですよね。まあそうですね、どちらが先に流れをつかめるかですよね。はい、先に流れをつかむか、このあたり見ていきたいと思います。打ちました。弾き返した打球はレフトへ。ここは打ち上げています。レフト掴んでワンアウト。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあそうですよね、存在感が大きいバッターではありますけど、特に意識する必要はないですよね。なるほど、ではバッテリーの組み立てに注目ですね。打ちました。取った。アウト、ツーアウト。バッターはバース。ツーアウトランナーありません。この回の菅野4球でツーアウトにしています。そうですね、まあ理想的な投球と言えるでしょう。初球打ち、この打球は落ちるか、どうだ、ヒットになった。これで9試合連続安打。2アウトランナー1塁。バッターは注目のルーキー石峰。昨日のゲームはなんとホームラン2本を含む6安打の大活躍でした。いやー、当たりに当たってましたよね。 2,3 試合分打った感じですよね。ええ、さあこの調子を。初球打ち、打った瞬間確信したか、ぐんぐん入った。先制のツーランホームランです、タイガース。これで6試合連続のホームラン。初球でした。きっちり捉えられた当たりはフェンスを越えてスタンドに入ってしまいました。相手が4番とはいえ悔しい一発を浴びてしまいました。しかしまだ2点差、後続はしっかり立って反撃といきたいところです。ご覧いただきましょう、スタンドまで運ばれ。さあ初球は何か、ファウルになります。ストライクになります。ノーボールツーストライクです。アウトコース打ちました。ここはフライになっています。若林が抑えてスリーアウトチェンジです。しかしこの回タイガースツーランホームランがありました。2対0。2回表に入ります。タイガースの攻撃、バッターは和田。昨日のゲームで猛打賞を記録しています。さてジャイアンツの先発は菅野、今日が7試合目の登板です。前回の登板は8回3分の1を投げて白星を挙げています。引っ張った、高いバウンド、サードゴロ、サード取った、アウト。ここは送球が間に合っています。素晴らしいプレーが飛び出しました。里崎さん、今のプレーご覧になっていかがですか。今のは判断が良かったですね。バッターは7番に入っている梅野。昨日のゲームでは4安打を記録しています。いやー、固め打ちでしたよね。はい、さあ今日も好調を維持していけるんでしょうか。菅野、まずは先頭バッターを打ち取っています。バッターは注目のルーキー亀山。5試合連続安打が続いています。本当に打撃好調です。打撃好調ですよね、状態がいいんでしょうね。ええ、さあ今日も打つことができるんでしょうか。2アウトになっています。この回の菅野、たった2球で2アウトにしています。そうですね、まあ省エネでねピッチングできてますからね。はい、さあ次のバッターはどうなるか。ノーボール2ストライクです。打ちました、難しいバウンド。ショート取った。これで6試合連続安打。2アウトランナー1塁。さあ勝ち越しのランナーを1塁に背負います。そしてバッターはピッチャーの桑田。次の回ピッチャーからの打順というのは避けたいですから、走るなら絶対成功しないといけません。ランナースタート、ヒットエンドラン。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。プロ初打席で初ヒット。2アウトランナー三塁一塁。
バッターの真由美、今シーズン得点圏での打率は5割1分4厘となっています、はい、2球目は何で来るか、打ち上げた、スタンドに入ります。いい当たり、スタンドファウルボール、ジャストミート、大きな打球だ、このフライはヒットになりそうだ、ワンバウンドヒットになりました、サードランナーホームイン、バッターランナーは二塁到達、タイガース勝ち越し、3対2、ジャイアンツさらに三塁二塁のピンチが続きます。バッテリーは警戒していたはずですが、ここで勝ち越しのタイムリーを打たれてしまいました。まあ注意すべき相手でしたよね。ここでリードを奪われます。ここはこれ以上離されないように注意したいですよね。ええ、まあそしてこの場面、相手が勝負強いバッターですから、バッテリーとしては嫌な局面ですね。ええ、その警戒すべき松永、打席に入っています。ストライクを取ってこれで追い込んだ。インコースファウル。さあ5球目は何か。打った。センターに強い打球。センターバック、センターバックする。スタンドには届きません。サードランナーホームイン。そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン。追加点が入りました。タイガース、フェンス直撃のタイムリーヒット。5対2、ジャイアンツなおもピンチです。警戒していた相手ですが、タイムリーが出て追加点を奪われています。まあ注意すべき相手でしたよね。この序盤戦さらにリードを奪われます。ここまでで踏みとどまりたいですよね。ええ、まあそして勝負強いバッターが相手ですから、コースに気をつけてストライク先行でいきたいですね。そうですね、さあ気をつけていきたい。バース、バッターボックスです。打った、スタンド一直線、文句な、入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。追い込んでからのストレートでしたが、打ち返された打球は大きな当たりとなってスタンドに届いてしまいました。ジャイアンツ追加点を許します。7対2、ここで一発を浴びてしまいました。警戒すべき相手でした。ここで追加点となるホームランを打たれています。まあ正直これはきつい一発ですよね。点が入りました。序盤で早くもリードを広げられています。バッターは4番石峰。ここはさっき打たれたスライダーをどう使うか、あるいは使わないかに注目したいですよね。さあここは同じ鉄は踏みたくないところ。これが2球目、高めのボール、ワンバウンドヒットになりました。これが今シーズン50本目のヒット。2アウトランナー。バッターボックスには5番八木。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球打ち、切れていきます、ファウル。このカウントは厳しめにいきたいですよね。打ちました、これはどうか、センターへ抜ける、これで7連打、2アウトランナー2塁1塁。打順は6番和田。まあジャイアンツとしてはまだまだ諦めてないと思うんでね。ここ初球打ち、この打球はフライになっています。取って3アウトです。しかしこの回タイガース貴重な得点が入りました。これから里崎さん、点差を離される展開となってしまいましたね。そうですね、まだ序盤ではあるんですけど、まあ今日はなかなか厳しい戦いになりそうですよね。打ちました、坂本、アウト、ワンアウト。バッターボックス亀山、先ほどの打席は俊足を見せつけての内野安打でした。ワンアウトランナーありません。インサイド落ちました、この当たりはどうか、ヒットになった、一塁蹴って二塁に向かう、これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。さあ打席には先発の桑田入っています。さあ追加点のランナーを置いた場面です。あっと真ん中決まった、インコースファウル、い
今のファールの感じだと変化球を狙っていたかもしれませんよね。打ちました。この打球はどうだ、切れるか。これもファウル。体に近いところ、空振り。ここは空振りでアウトを取りました。ツーアウトになりました。打順は1番に帰ります。バッター真由美。まあジャイアンツバッテリーとしてはもう1点もやれない状況ですからね、しっかり抑えて反撃を待ちたいですね。はい、さあどういうピッチ。打ちました。大きな打球になった。レフト下がっていく、下がっていく。レフトオーバーのヒットになりました。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは2塁でストップ。タイガース1点追加します。レフトオーバーのタイムリーヒット。8対2、ジャイアンツなおもピンチです。さあバッターは松永。この打席でホームランを放てば今シーズン10本2桁へ乗せることになります。さあ2球目は何か。打った。右中間に大きな打球。これはどうか、フェンス直撃。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは2塁でストップ。タイガース1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット。9対2、ジャイアンツなおもピンチです。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、一発があるバッターなんでね、やはり低め低めということになるでしょうね。なるほど、そうですか。インサイドファールボールです。バッターボックスのバース、今シーズンの得点圏打率は5割1分1厘となっています。引っ張った。大城、一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回タイガース2点を追加しています。9対2、タイガース。回は4回の表に入っています。タイガースの攻撃、打席には4番バッター石峰。今日はここまでホームランを含む2打数2安打マルチ安打を記録しています。初球打ち、これは三塁側のスタンドに入ります。打ちました。ファウルになります。ツーストライクです。低めの変化球は外れました。いい当たり、レフト下がっていく、下がっていく。そのままスタンドに入りました。ソロホームランが出ました。これが今日2本目のホームラン。三塁回って今ホームイン。10対2、主砲の一振りでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。5番バッター八木、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。さて今日のジャイアンツの先発は序盤大量失点で交代した菅野。早々にジャストミート。センター下がっていく、下がっていく、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。今ゆっくりと打ったバッターホームイン。11対2になりました。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。バッターボックスには6番和田。打ちました。浅いフライ。この打球は落ちそうだ。ヒットになりました。これで3連打。ノーアウトランナー1塁です。バッターボックスには7番梅野。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ランナー飛び出す、ランナー挟まれた。セカンド送球、二塁送球、二塁タッチはアウト。初球は何で来るか。打った、若林スカ。おっと送球がそれた。これはセカンドのエラーです。二塁タッチはアウト。打席には8番バッター亀山。今日はここまでマルチ安打を記録しています。もう打たせてはいけませんよね。これ以上バッターを乗せるわけにはいきませんからね。もう投げるところがないといった感じでしょうね。2アウトランナーありません。ファウルになります。次が3球目。
打ちました。これは浅いフライ。この打球は落ちるか。どうだ。追いついた。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。里崎さん、大きく離されて一方的な展開となってしまいました。どのようにご覧になってますか。まあ自ら流れをつかみ損ねてるっていうところもあるんで。初球打ち、野上取ってワンアウトです。打順はトップに帰って真由美。前の打席はストレートを打たれたんでね、ここはどういうリードするかですよね。ええ、さあここはどういった攻め方をしてくるか。これも初球打ち、坂本抑えて2アウトになりました。打席には2番バッター松永。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。まあさっきはいいところで打たれてしまったんでね、はい、ここはピシャーッと抑えてやり返さないといけませんよね。はい、さあここはやり返すことができるんでしょうか。2アウトランナーありません。打ちました。センター下がっていく、下がっていく。どうだ。ボールはフェンスまで到達しました。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞。ツーアウトランナー二塁。高めのボール打ちました。ライトへ打球伸びる。ここは打ち上げています。陽大館が掴んで3アウトです。ランナー出ましたがタイガース得点はありませんでした。11対2、タイガース大量リードしています。打順は4番石峰。さっきはストレートを打たれたんでね、ここはストレートをどう使うかですよね。なるほど、そのあたりバッテリーは警戒していかないといけませんね。初球空振りです。三塁線ファウルになります。低めは外れました。打った高く上がった。ぐんぐん打球が伸びている。伸びて入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。12対4、主砲の一振りでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。ピッチャーの状態ですが若干きつそうにも見えます。バッターボックスは5番ヤギ。先ほどの打席でソロホームランを放っています。うまく運ばれましたよね。はい、打ちました。切りました。ファールボールです。打った打った瞬間確信したか。ぐんぐん打球入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。三塁回って今ホームイン。13対4、ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。6番バッター和田。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。インサイド変化球決まっています。得意のボールでストライクを取りました。打ちました。ヒットになった。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。これでマルチヒット。ノーアウトランナー二塁です。7番バッター梅野。まあジャイアンツとしてはここはビシッと抑えて反撃につなげたいですよね、はい、打った高く上がった。センター左へのヒット。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁到達。タイガース1点追加します。左中間へのタイムリーヒット。14対4、ジャイアンツもうこれ。ジャイアンツピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の骨。さあマウンドに上がったのは戸根。今シーズン2試合目の登板です。昨日のゲームでは3イニングを投げています。まずはボールから入りました。緩いボール決まっています。膝元。3球目は何で来るか。打ちました。ワンバウンドヒットになりました。
三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。バッターは桑田。この試合は先発野手全員安打を達成しています。里崎さん、ちょっと打たれすぎですよね。そうですよね。まあ相手打線の調子もいいと思いますけど、バッテリーは。ファーストランナースタート。キャッチャー送球してセーフ、盗塁成功。まあこの点差ですからね、ランナーよりもバッターですよね。2球目打ちました。ヒットになった。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。ジャイアンツもうこれ以上点はやれません。打順は1番に帰ります。バッター真由美。タイガースこの回7人目のバッターになります。ファウルになります。高めのボール、キャッチャーが構えます。ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。2番バッター松永。先ほどツーベースを打たれたバッターなんで、ここは長打にも気をつけたいですね。そうですね。ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。アウトコース、これは見送ってボールです。痛烈、このフライは切れそうだ。切りました。ファールボールです。またファウル。空振り、ここはランナーを変えさせません。ツーアウトになりました。バッターボックスバース、今日はホームランを放っています。前の打席大きい当たりでしたよね。ちょっとヒヤッとしましたよね。ここは長打を警戒しておいた。痛烈な打球、高く入った。ホームラン、ツーランホームラン、これが今日2本目のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。ジャイアンツ追加点を許します。クリーンナップに一発を浴びてしまいました。バッターボックスは4番石峰。先ほどの打席でソロホームランを放っています。思ったより伸びていきましたよね。はい、タイガースこの回は打者一巡の猛攻となっています。今日はバッティング絶好調、2打席連続ホームランが続いています。里崎さん、打ちました。浅いフライ、ヒットになりました。これで5打席連続のヒット。2アウトランナー1塁。バッターボックス八木、先ほどの打席でソロホームランを放っています。思ったより打ちました。取った。2塁を送ります。2塁はアウト、3アウトチェンジです。しかしこの回タイガース3本のホームランで追加点を挙げています。タイガースのリード広がっています。これか、里崎さん、だいぶ厳しい展開となっているんですが、選手たちはもちろんまだ諦めてはいませんよね。いやー、もちろんですよね。最後まで試合を諦めないという気持ちでやっていると思いますよ。はい、その気持ちをぜひ前面に出してほしい。打ちました。レフト下がっていく。さ、レフトポール際、惜しくも切れてファウルボール。あー、これはいけません。デッドボールです。バッターボックスは7番梅野。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。ランナー飛び、ランナー挟まれた。二塁へ、タッチはアウト。これでワンアウト。しっかり捉えた。これは大きい。伸びていく。センター深いところを破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これでマルチ。まずは見送ります。ワンボール。外、低めに変化球が決まります。外の低め、見極めます。打ちました。ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。右中間へのタイムリーヒット。ジャイアンツ、なおもピンチです。バッターボックスには代打のオマリー。里崎さん、この場面で変えてきましたね。
まあ相手は完全に突き放しにかかってますから、なんとか跳ね返したいところですよね。そうですね。さあ一度気持ちを切り替えて踏ん張ってほしいところ。まずは見送ります。ワンボール。次が2球目。打ちました。さあどうだ、この打球は落ちそうだ。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前へのタイムリーヒット。ジャイアンツもうこれ以上点はやれません。打順はトップに帰って真由美。いきなり牽制セーフ。まず何を投げてくるか。引っ張った。サードゴロ。若林二塁は無理。一塁送球。ツーアウトになりました。2番バッター松永。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えておきたいですね。そうですね。タイガースツーアウトにはなりましたがランナーを進めて引っ張った。大きな打球になった。ライト下がっていく。入った。ホームラン。ツーランホームランが出ました。これがチーム8本目のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ジャイアンツ追加点を許します。ここで一発を浴びてしまいました。ピッチャーはちょっと苦しくなってきたでしょうか。バッターは3番バース。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。まんまと打たれてしまいましたよね。はい。タイガースこの回7人目のバッターになります。打ちました。ライト下がっていく。下がっていく。どうか。入った。ホームラン。ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。今ゆっくりと打ったバッターホームイン。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。バッターボックスには4番石峰。今日はここまでホームラン3本を含む5安打の大活躍です。いやー、もう手がつけられない感じになってますね。その通りですね。三遊間。若林取ってスリーアウトチェンジ。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。タイガースのリード広がっています。さあそしてここからはラッキーセブン、ジャイアンツの攻撃に入ります。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。まあやはり一発を警戒するリードになりますかね。基本的には低め中心に攻めたいですよね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。インコース決まった。ワンボールツーストライク。いい当たり。これは大きい。伸びていく。左中間深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで6試合連続安打。ノーアウトランナー二塁です。バッターボックスは6番和田。先ほどの打席はデッドボールでした。引っ張った。ボテボテ。サードが前に来る。これはサードのエラーです。ジャイアンツさらにピンチになりました。ノーアウトランナー二塁一塁。バッターボックス梅野。さっきはツーベースを打たれましたからね、ここはしっかり低めにコントロールして長打は避けたいですよね。そうですね、はい、エラーでランナーはバッターボックスには代打のアリアス。里崎さん、この場面で変えてきましたね。まあ相手は完全に突き放しにかかってますから、なんとか跳ね返したいところですよね。そうですね。さあ一度気持ちを切り替えて踏ん張ってほしいところ。初球は何から入ってくるか。初球空振りです。2球目は何で来るか。惜しいですね。インローのストレート、いいボールでしたが外れています。打ちました。左中間に強い打球。この当たりはどうか。真ん中を破りました。セカンドランナーホームイン。ファーストランナー三塁回ってホームを狙う。タイガース1点追加します。左中間へのタイムリーヒット。ジャイアンツなおも三塁二塁のピンチです。ジャイアンツピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは5番手の田口。さあバッターは島本。そのままバッターボックスに入ります。チャンスなんでね、
代打を出して点を取りに行きたいですけどね。うん、そうですね。さあ、追加点のランナーを置いた場面です。はい。バッターボックスには代打の糸井。さあ、まず1球目、際どいコースですが外れました。ワンボールです。内へ、これは決まった。3球目打ちました。これはどうか、ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナー3塁回ってホームを狙う。セカンドランナーも今ホームイン。タイガースが突き放します。右中間へのタイムリーヒット。ジャイアンツなおもピンチです。今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。まあさっきはいいところで打たれて、打った、センターに大きな打球。さあどうだ、センター深いところ破っていきました。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは2塁でストップ。タイガース1点追加します。センターオーバーのタイムリーヒット。ジャイアンツなおもピンチです。打順は1番に帰ります。バッター真由美。初球打ち、大きな打球になった。レフトバックする、バック入りました。ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム10本目のホームラン。初球でした。しっかり引っ張られるとファンの悲鳴の中フェンスを越えてしまいました。ジャイアンツ追加点を許します。ここで一発を浴びてしまいました。バッターボックスは2番松永。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。思ったより伸びていきましたよね。はい。タイガースこの回7人目のバッターになります。変化球が高めに外れています。これが3球目。コーナーギリギリに決めましたね。インローのストレート、力のあるボールです。ワンボールツーストライクです。ボールになります。三遊間、坂本抑えて、これで5連打。ノーアウトランナー1塁です。打順は3番バース。先ほどの打席でソロホームランを放っています。ランナー挟まれた。セカンド送球、2塁タッチはアウト。これが1球目。初球空振りです。ここはボール球を振らせたいですよね。なるほど。さあ何を選択してくるか。一塁線、岡本抑えて、一塁そのまま入ってアウト。4番バッター石峰、今日は3本のホームランを放っています。ツーアウトランナーありません。最初は変化球できました。得意のボールでストライクを取りました。打ちました。いい当たりだ。打った瞬間確信したか、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。なんと今日4本目のホームラン。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。主砲の一振りでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。バッターは5番八木。さっきはツーベースを打たれましたからね。はい、そうですね。ここはしっかり低めにコントロールして長打は避けたいですよね。そうですね。タイガースこの回は打者一巡の猛攻となっています。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。これから9回。さあ里崎さん、だいぶ厳しい展開とはなっているんですが、最終回になりましたね。まあ最後まで諦めないためにもここはしっかり抑えないといけませんよ。そうですね。いい形で攻撃につなげたいところです。2球目打ちました。ヒットになった。これで3安打猛打賞。バッターは守備交代から起用されている大山。ヒットでランナーを1塁に置いています。走ってきた、ファウルになります。ランナースタート、キャッチャー2塁送球する、タッチアウト、盗塁失敗。3球目打ちました。
このフライはどうだ、落ちるか、ワンバウンドヒットになりました。ワンアウトランナー一塁です。バッターは途中からマウンドに上がっている森谷。ヒットでランナーを一塁に置いています。バッターボックスには代打の新庄。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。まあこれ以上点をやれないですよね。まあここ踏ん張りどこですね。うん、そうですね。さあしっかり抑えていきたい。これが初球、空振り。これが2球目、低め外れました。打ちました。ここはフライになっています。ショートが構えます。坂本が掴んで2アウト。バッターはオマリー。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。さっきはしてやられましたよね。はい。初球打ち、この当たりはどうか、この打球は落ちるか、どうだ。陽大館が抑えて3アウトチェンジです。ランナー出ましたがタイガース得点には至りませんでした。残念ながらジャイアンツ敗れてしまいました。これぐらい一方的な負けの方が諦めがついて気持ちの切り替えが早いかもしれません。ただ非常に反省点が多い内容でもありましたので、この負けをぜひ次に生かしてほしいと思います。勝ったタイガース大量点を取って大勝ということになりました。一方のジャイアンツですが非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。強い雨がグラウンドを濡らします。まもなくゲームが始まります。甲子園球場からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、阪神タイガース対広島東洋カープの7回戦です。解説は西俊久さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日の注目、なんといってもプロ初先発のルーキーのピッチングになるかと思われます。初めてのマウンドですから相当緊張もあると思うんですけれども、とにかく思い切って投げてもらいたい。1回の裏タイガースの攻撃です。タイガースはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますカープはご覧のような守備陣です。カープマウンドに上がるのは先発の大瀬良。さあタイガース打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。
バッターは新庄。前回のゲームでは無安打に終わっています。さあカープはエースが登板ということになります。さあそのエースをタイガース打線がどう打ち崩していくか非常に楽しみです。初球空振りです。低めの変化球は決まりません。引っ張った。三塁線落ちてフェア。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー二塁です。さあそしてバッターボックスには真由美入ります。さあ先制のチャンスです。まあやはり先制することは大事なんで先手を取りたいですね。なるほど、そうですね。バッターの真由美、今シーズン得点圏での打率は5割2分。高め打ちました。ヒットになった。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは三塁到達。タイガース1点を先制しました。1対0、タイガース試合の主導権を握ります。期待を裏切らないバッティングを見せてくれました。ここで先制です。まあさすがというところですよね。思い通りの展開となったゲーム、初回から動いていきます。打席には3番バッター松永。タイガースこの回1点を入れています。さあ先制に成功してなおも追加点のチャンスを迎えています。まあこのままここもしっかりつないで得点に結びつけてほしいですね。さあここもつないでいけるか。打ちました、いい打球だ。伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点。入りました、ホームラン、ツーランホームラン。これで3試合連続のホームラン。初球でした。しっかりと引っ張ったあたりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。タイガース3対0。鮮やかなホームランを見せてくれました。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。初回から確実に攻めていきます。バッターはオマリー。前回のゲームはマルチアンダーを記録しています。チャンスで打ってましたよね。そうですね。さあここも期待がかかります。タイガースさらに得点を上げ引き離しています。赤星さん、ここまで相手投手の立ち上がりを見事に攻めることができてますね。そうですね、初回にしっかりと得点を重ねられたのは大きいですよね。そうですね、この勢いをこのまま続けることができるか。打ちました、セカンド取る、アウト。いいプレーが出ました。ファインプレー。いいプレーに阻まれてしまいました。西さん、ナイスプレーが飛び出しましたね。いや、よく取りましたよ。素晴らしいグラブさばきですよ。まあ、文句ないプレーですね。さあバッターは八木。この打席でホームランを放てば今シーズン30本。西さん、30本目前となりましたね。まあここで決めたいですよね。そうですね。さあ30号となるのか。打った、高く上がった。レフトバックする、バックする。ボールはそのままフェンスに直撃。バッターランナーは二塁まで進みました。これで7試合連続安打。ワンアウトランナー二塁となりました。まずはボールから入りました。打ちました、レフトが追いかける。ぐんぐん打球が伸びている。入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。高めに浮いたストレート、しっかり引っ張った当たりはスタンドまで届いています。追加点が入りました。タイガース5対0。鮮やかなホームランを見せてくれました。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。初回から打線絶好調、しっかりとつながっています。バッターは7番に入っている梅野。前回のゲームでマルチアンダーを記録しています。いいところで打って勝負強いところを見せましたよね。ええ、さあこの調子を維持していけるか。タイガースホームランで得点を挙げています。引っ張った、取った、一塁送球、アウト、ツーアウト。
バッターは注目のルーキー亀山。前回のゲームでは4安打を記録しています。当たってましたよね。そうですね。さあここも期待がかかります。2アウトランナーありません。引っ張った、一塁線破っていった。これで7試合連続安打、2アウトランナー一塁。今日これがプロ入り初打席となる前川、ヒットでランナーを一塁に置いています。ファーストランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗。しかしこの回タイガース先手、先発の前川打席に入ります。打つ方も好きなんで案外期待できるかもしれませんね。そうですね。初球打ちファウルになります。ボールカウントはワンストライクです。アウトコース外れます。打ちました、ここもファールです。ワンボールツーストライクです。打ちました、これもファウル。さあ6球目は何か、アウトコース外れます。さあ仕留められるか、高めのボール、これはどうだ、ヒットになりました。プロ初打席で初ヒット、ノーアウトランナー一塁です。打順はトップに帰って新庄、先ほどの打席でレフトへのツーベースヒットを放って初球打ち、大きな打球になった、レフトポールに直撃しました、ホームランです。初球でした、しっかり踏み込んで引っ張った打球、スタンドに放り込んでいます。追加点が入りました、タイガース7対0。ここ一番の集中力が光ります。バッターボックス真由美、先ほどの打席で先制となるスリーベースヒットを放っています。ここぞの場面で決めてくれましたよね。見事でしたね。はい、ここも思い切っていってほしいですね。そうですね。おっと送球がそれた、これはサードのエラーです。ノーアウトランナー一塁です。記録はエラーということになりました。バッターボックスには3番松永、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。走ってきた、キャッチャー二塁送球する、滑り込んでアウト、盗塁失敗。外へ変化球持ってきました。打った、ボールを拾って、これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となりました。バッターボックスは4番オマリー、先ほどの打席はセカンド、ランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗。さあ2球目は何か、変化球が低めに外れます。打ちました、伸びていく、ヒットになった。これで4試合連続安打、ツーアウトランナー一塁。打席には5番バッター八木、先ほどは見事なツーベースでしたよね。はい、ここも思い切っていってほしいですよね。そうですね。ヒットでランナーを一塁に置いています。低め、これは決まった、ノーボールツーストライク。打ちました、いい当たりだ、大きな打球になった、レフトバックする、バックする、入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。追い込まれてからのストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。追加点が入りました、タイガース9対0。頼りになる男がやってくれました。バッターボックス和田、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。
よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。はい、一発打ってリードもしてますんで、余裕を持って打席に立ててるでしょうね。そうですね。タイガースホームランで得点を挙げています。この球は外れています。これはいけません。デッドボールです。もろにバッターにボールを当ててしまいました。今やはり怪我が重いんでしょうか。交代のようです。タイガースが代走を送ります。糸原がファーストランナーに入ります。バッターは7番梅野。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。デッドボールのランナーが出ています。最初は変化球できました。ストライクです。ファウルになります。インサイド落ちました。ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。二塁へ送球する。バッターランナーは二塁到達。チャンスを広げていきます。ツーアウトランナー三塁二塁。ファウルになります。打ちました。右中間破っていきました。サードランナーホームイン。そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン。追加点が入りました。タイガース右中間へのタイムリーヒット。11対0タイガース。ここは当然という交代でしょうか。カープピッチャーを変えます。マウンドに上がるのは2番手のレグナルト。さあバッターボックスには先発の前川入ります。ここは自分で援護点を取りに行ってほしいですね。そうですね。さあ追加点のランナーを置いた場面です。引っ張った。これはどうか。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。ライトオーバーのタイムリーヒット。12対0タイガース。ちょっと一方的になってきました。打順は1番に帰ります。バッター新庄。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。ホームランの感触が手に残ってるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。打ちました。掴んで3アウト。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。西さん、今日は打線が非常に頼もしいですね。ご覧になっていかがですか。いや本当ですね。今日は面白いように打ててるんじゃないですか。そうですね。この後もどんどんとヒットが出る、そんな予感です。ボールになります。ボール先行です。さあ3球目は何か。これが4球目。打ちました。これは大きい。伸びていく。ここはフライになっています。ストレートを打っていきましたがセンター掴んでワンアウト。3番バッター松永、今日はここまでホームランを含む2打数2安打マルチ安打を記録しています。内野を抜けていきます。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。これで3打数3安打の猛打賞。ファーストランナースタート。キャッチャー2塁送球する。ナイス成功です。点差があるんであまり警戒もされてなかったでしょうね。なるほど、そうですよ。打った。大きな打球になった。さあどうだ。右中間真ん中破りました。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。右中間へのタイムリーヒット。13対0タイガースなおもチャンスです。さあバッターは八木。ここで打点を挙げれば今シーズン80打点目になります。バッターボックスの八木、今シーズンの得点圏打率は5割ちょうどとな。打ちました。セカンド取った。一塁送球。ツーアウトになりました。これは進塁打になりました。バッターはダイソーから起用されている糸原。ツーアウトランナー三塁です。まずは見送ります。ワンボール。2球目打ちました。
ワンバウンドヒットになりました。サードランナーホームイン、タイガース1点追加します。14対0、タイガースなおもチャンスです。打席には7番バッター梅野、先ほどの打席でセンターへのツーベースヒットを放っています。初球打ちヒットになった。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う。セカンドランナーホームイン、タイガース1点追加します。センター前へのタイムリーヒット、15対0、タイガース大量リードとなっています。バッターの亀山、ここ5試合で打率は6割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。打ちました。この当たりはどうか、ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。ホームに送球、ファーストランナー一気にホームイン、タイガース1点追加します。タイガースなおもチャンスです。さあ打席には先発の前川入っています。まあここで追加点が入れば自分が楽になるわけですから、このチャンスは生かしたいですね。そうですね。さあ追加点のランナーを置いた場面です。打ちました。わずかに右に切れました。ファールボール、ワンボールワンストライクです。真ん中打ちました。ファールグラウンドへのフライです。最後はファールグラウンドで掴んで3アウトです。しかしこの回タイガース4点を追加しています。タイガース4回裏の攻撃になります。バッターは新庄、今日はホームランを放っています。タイガース攻撃が噛み合い大量リードで中盤4回の攻撃に入りました。赤星さん、ダメ押し点、そのきっかけを作っていきたいところですね。そうですね、ここで追加点が取れると相手は苦しいでしょうからね。確かにその通りですね。打ちました。センター下がっていく、下がっていく、どうか、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これがチーム5本目のホームラン。三塁回って今ホームイン、さらに1点を追加します。リードをさらに広げていきます。バッターボックスは3番松永、今日はここまでホームランを含む猛打賞を記録しています。まさに固め打ちですよね。すさまじい集中力を見せています。タイガースホームランで得点を挙げています。三遊間、阿部取って2アウトになりました。バッターボックスオマリー、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。さっきのタイムリーで乗ってると思うんで、ここも期待できるんじゃないですかね。はい、この打席も期待しましょう。ツーアウトランナーありません。打った、取りました。スリーアウトチェンジ。しかしこの回タイガースソロホームランで追加点を挙げています。5回の裏タイガースの攻撃、打順は5番八木、今日はホームランを放っています。タイガース攻撃が噛み合い大量リードで5回の攻撃に入りました。この打球はフライになっています。初球から積極的に行きましたがワンアウトとなっています。今日はダイソーで途中出場の糸原、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。はい、ここも思い切っていってほしいですね。そうですね。レグナルト、まずは先頭バッターを打ち取っています。一二塁間、堂林取って一塁そのまま入ってアウト。打順は7番梅野、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。さっきのタイムリーで乗ってると思うんで、ここも期待できるんじゃないですかね。はい、この打席も期待しましょう。ツーアウトランナーありません。この回のタイガース打線ですが、4球で2アウトになっています。打ちました。伸びていく、3球目打っていきましたが、最後はセンターライナーに倒れています。これで3。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。1回の裏、1打先制のチャンス、2番バッター真由美、センターへ運ぶタイムリー、タイガース先手を取ります。6回の裏タイガースの攻撃です。一方カープはピッチャーが変わります。島内が、
さあマウンドを任されたのは島内、今シーズン11試合目の登板です。甘い球だったんですけどね、ピッチャーが変わっての初球はストライクを取りに来るので狙ってないといけませんよね。